はい、こんにちは。ようこそ。お忙しい中、ありがとうございます。2021年の、YouTube の配信、今日がね、最後でございます。いつもは夜8時20分からお届けしておりますけれども、今日は大晦日でございます。ということで、外はお日様がカンカン入っておりますけれどね。3時からということで、約50分ぐらいね、お届けしたいと思います。今日はですね、今日の内容を申し上げますと、私、YouTube チャンネルに単発の、ハワイアンの曲をですね、アップをしております。それで、これですね、投稿を始めましてから、今日現在までの再生回数のですね、ランキング、これがですね、なんか YouTube いいですよね、こういうのね。累計というか、順位がバーッとこう、要は多い順に表示するとか、少ない順に表示するとかっていうのができるんですが、その中で、多い順にね、表示しました。これで再生回数の多い、ベスト10、10曲を、順番にね、お届けしていきたいと思っております。それで、これ順番はついてないのかなじゃないですか。勝手にランキングしたんですけども、10位がね、10位からね、順番に、発表していきたいと思います。どうぞね、お付き合いいただきたいと思います。忙しい中でどうもありがとうございます。はい、それではこれFacebook でちょっとこの曲目はね、投稿で載せておりましたけれども、その感じで、いきたいと思いますね。それでは早速お届けしていきたいと思います。ハワイの歌です。今日は、YouTube、私のですね、私のチャンネルの、再生回数のランキングの発表でございます。それでは、第10位は、これですね、アフリリでございますね。この曲も配信の中ではYouTube では歌ってないかもわかんないですけどね。これは山の歌でしょうかね。それでは1曲目です。アフリリをお届けいたします。Hello,
はい、お届けいたしました。第10位はですね、アフリリーでございました。この曲も随分ですね、多分私もハワイアンを始めてからですね、間もない頃、もうから歌っている曲ですね。はい。で、よく踊りもね、フラダンスもこう見かけたりとかはしますけれどもね。はい、ということで、第10位、アフリリでございました。そして次はですね、第9位でございますが、第9位は、ケアノ・ワイメア。ケアノ・ワイメアでございますね。沙織さん、ありがとうございます。ケアノ・ワイメアですね。これはラ・パラパライさんのね、代表的な曲の一つですけれども、最初のこのピアノのこの部分がね、とっても印象的ですね。そう思いませんか？ご存知の方はね。ハワイアンでピアノ、ね、の、なんて言うんでしょう。ピアノの音だけでこう始まる曲っていうのがね、とっても斬新でした。で、この、歌のこう内容はね、よくわからなかったですけれども、後でね、コンコンさん、アロハ、今日も楽しみにしてました。ありがとうございます。お忙しいところね、ありがとうございます。ぜひ、覗いていってください。ありがとうございます。で、このピアノがね、ふんだんにこう使われている曲ですが、第9位、ピアノワイメアです。今日はウクレレだけでございます。それではお届けいたします。はい、お届けいたしました。相変わらず高いんです。
これね、高いんです、話しかしませんけどね。はい。でもナパラパラさんはね、もう本当にでもそれで、一世を風靡したと言っても過言ではないと思いますが、高音域のコーラスのね、本当にね、男性のグループですけれども、非常にインパクトのある、サウンドですね。それからコーラス。なかなか真似できないんですね。はい。ちょっと、コメントをね、見させてください。香港さん、ありがとうございます。アフリリー。これ何かな、パチパチ。ありがとうございます。はい。ミキさんね、はい、ピアノも加えてやりましょう。いつもね、バンドはね、ピアノを入れてやってますもんね。ピアノが最高なんですよね。あれいいですね。あれってアルバムの中でこう、いろんなアルバム、出てまして、パラパラさんの場合、さっきは桑名さんもそうかな。ピアニスト決まってんでしょうかね。なんかね、結構聞き馴染みのある、フレーズというかね、なんかそういう感じで聞くことが多いですね。はーい。そうなんですね。大変な感じならどうしようかな。はい。はい。大丈夫ですよ。高音部分。今日なんか声枯れしてるね。乾燥してるのかな。コンコンさん、高音が、素敵ですということです。ありがとうございます。じゃあ、ミキ先生、ぜひ弾いてください。今度ライブでやろっか。ピアノワイメア。タタンタタンタタンタンって感じですね。はい。それで、続いての曲なんですが、これですね、一応ですね、視聴回数が出ております。すいません。第10位、アフリ視聴回数、484回。484回ね、聞いたことある？あります。タランラランラランラ、ありますよ。大丈夫。コーラスも上でつけてくれてますから、大丈夫です。OK。はい。これ、同じ回数でした。ケアノ・ワイメア、第9位と言いますか、アフリリが10位じゃなくて、これ、ケアノ・ワイメアとアフリリが、同じ視聴回数ですね。484回ということでございますが、どちらも9位ということでございますね。はい。これ、いつ頃開けたのかな結構前になると思うんですがね。しばらくYouTube をほったらかしにしてましたんで、なんかね、継続してやっぱり動画上げていかないと全然ダメですね。最近ちょっと力入れております。ね、はい、それでは、再生回数、視聴回数、540回、第8位は、ハノハノカレイピカケでございます。これはケアリー・レイシェルさんのね、とっても有名な曲かなと思いますけれどもね、歌ってみたいと思います。はい、それではお届けいたしましょう。第8位、ハノハノカレイピカケ。あら、ごめんなさい。おかしい。合ってる。はい。ハノカレイピカケケホラレマイネイネイニヌイコウナウエホコマイイライラコマナオエピリアクメオレイカボリプメハナハノカレイピカケケホラレマイネイ
いこうはらあぷいやおろこうぷあえくりあえほにまうあくいがはぬあるへやぽにうあういけほんなうないほひひがいかまないこうはらあぷいやおろこうぷあえくりあえほにまうあくいかはぬあぬへやほにうあういけほなおないほひひあいかまなマイクリアかいにおろこえいにぬいこうなえほこまいいらいらこうまなおえびりあくめおえいかぽいくめはな名前くりやかいにおろこえいにぬいこうなえほこまいいらいらこうまなおえぴりあくめおえいかぽりくめはなはい、第8位お届けいたしました。ハノハノカレイピカキでございましたね。これも随分演奏したなと思って、で動画上げてるのはですね、多分これより1音低い、キーが F のものだと思います。今日はね、G で歌ってみました。本当はこれ多分 A フラットかなんかなんですね。あと半音確か高かったと思いますね。原曲はね。はい、ということで、540回再生でございました。ハノハノカレイピカケ。そして次の曲ですけども、次はね、回数が693回でございますね。曲はプワマナです。これもだいぶ歌いましたね。今年も結構歌いました。で言いますのが、私はウクレレのインストラクターをしておりますけど、ハワイアンウクレレね、インストラクターしておりますけれども、レッスンの時にね、よく、初めの方でこう初心者の方向けによく演奏する曲がピュアマナが入っております。でコードが、5個ぐらいで、あとは、キーが C というのね、キー C でやっておりますので、割とですけど、早く弾けるようになるね、完了するのがとても短い期間でできますのと、あとはハワイアンをの、味わっていただきたいっていうことも含めてなんですが、このね、プアマナという曲をよく演奏しております。そしてランキングもね、693回再生で、第7位に入っておりますんでね、それではお届けしたいと思います。プアマナです。ちょっとコメントいただいてるかな？はい、すいません。はい、ございます。はい、それではお届けいたしましょう。プアマナです。
はい、第7位でございましたね。プアマナをお届けいたしました。こうラハイナにある私の家ということですもんね。最初はプアマナかなと思ってたんですけど、これプアマナという名前なんですよね。名前ですね。お家の名前かな、プアマナね。はい、お届けいたしました。これもそうね、年間結構歌いますね。1年間だとね。はい、ということで、第7位、プアマナでございましたね。そして第6位です。第6位は、タイトルはね、カプアウイです。再生回数が713回。713回。この辺りは結構寄ってますね。3位ぐらいまでにはかなり寄ってますね。寄ってますね。はい。これちなみにですけども、この次が733、その次が737、そしてその次が750でございますね。あとは、4桁になっていきます。はい。それでは、カプアウイ、これはイスラエルさんがね、もうお亡くなりになりますけれども、とっても、イツさんが歌っているのがすごくね、聞かれてるし、フラでもよく、使用されている楽曲かなと思いますね。はい、それではお届けいたしましょう。カプアウイです。はい、お届けいたしました。カプアウイでございました。はい、さてここまでですね、5曲、はい、10位から6位までの発表でございました。なんか楽しいね。勝手にランキングでございますけれどもね。ありがとうございます。
もうすぐ3時半になろうかとしておりますが、皆様ね、この後、どうやってお過ごしになりますか？すいません、本当に忙しい時に、ありがとうございます。聞いていただいてましてね。YouTube はですね、ライブ配信、今日が11回目かなと思います。で金曜日のね、だいたい夜の8時20分からですね、お届けしておりますけれどもね、なるべく続けていけるようにしたいと思います。で、今ですね、ちょっとインスタグラムとかとちょっとリンクをしながら進めておりまして、まずチャンネル登録をね、皆様していただきたいということと、いきなりお願いですが、チャンネル登録していただきたいということと、あとはお知り合いの方にこんなのがあるよっていうのをね、シェアしていただきたいと思います。もうこれはお願いでございます。お願いでございます。で、なるべく多くの方にハワイアンミュージックをね、知っていただきたいという願いです。なので、なかなかね、馴染みのない音楽なのかな、わかんないです。毎日歌ってるからですね、わかんないんですよね、正直なところ。で、とってもアーティストもね、とっても有名なんだと思うんですけれど、コンコさんありがとうございます。はい。何でしたっけ、馴染みのない音楽なのかなと思います。アーティストもとっても有名な、人たちだと思うんですけれどもね、なかなかやっぱり届きにくい、届きづらいと言いますかね、いう感じですね。ですが、ハワイアンミュージックを通してね、ウクレレを弾いて歌っていただくというのが一番私は素敵で素晴らしいなと思うんですけれどもね、音楽を聴いていただく、ウクレレを奏でていただく、そして口ずさんでいただくっていうのはね、すごくいいかなと思いますね。はい、ではランキングに戻りたいと思います。次の曲はですね733回、再生ですね。曲はバイアナエでございます。これYouTube の前回確かオアフ島の曲のね、特集といいますかでやったオアフの1回目の時に確かね演奏した曲だと思いますね。はい、それではお届けしていきたいと思いますが、733回、再生、ワイヤナエです。
かれたい顔まえやかなぼやけアロハなうゆるべきねひよかいないやえかまいれめかばらはい、お届けいたしました第5位がワイヤーの絵でございました。さてでございますね、3時35分になろうかというところですけども、なったところかな。2021年も、2020年と同じような、なんかね、なんとも大変な年でございました。悶々とした感じのね、年でしたけれども、なんとかですね、音楽活動をやりながら、皆様と、リモートでね、応援したりとか、SNS 上で、コミュニケーションねコミュニケーションを、取らせていただいたり、実際のね、生のレッスンもほぼ戻ってはきましたけれども、今一つね、ちょっとイベントとなると非常に難しいところもあって、なかなか、自分ではね開催することができませんでしたですね。月1回のカフェのライブっていうのは、続けてはきましたけれども、生徒の皆さんね、メンバーさん集まって何かやるっていうことがねなかなかできませんでした。それで、来年はね、世の中も回復していくだろうということでございます。カルチャーセンターなんかでも、春のね発表会とかっていうのはもう企画が上がってきておりますので、大体いろんなことがね、元に戻ってくるかなという予想でございますが、来ればいいなというかね、戻したい気持ちでいっぱいでございますね。はい、今日でね2021年も、終わりということでございますけれどももう私2022という数字を見てですね、めっちゃ未来じゃんと思いましたね。言葉で言うとあんまり分かんないんですけど、書いてみると2022年って本当に未来のね西暦の、数字だなというふうにね最近改めて思います。あとね本当にこれが2030年2040年となっていくんでしょうけれどもね、ずっと歌を歌っていられたらいいなと思いますが、はい、希望でございますね。皆様もね本当に音楽に親しんでいただいてね楽しい、生活をねなんて言うんでしょうね、緩やかなね楽しい生活を送ってくださいね。ありがとうございます。それではですね第4位でございますね。第4位は、カーピリナでございますね。カーピリナは、これはショーンさんかなの曲なのかな。ギターのねこのというフレーズがとっても印象的でございまして、あとこのねこれはもう本当にハワイアンパンプそのものなんですけれども、これをねとってもかっこよく綺麗に
聴かせてくれる曲だなっていう印象です。それではお届けいたしますね。カピリーナ。再生回数はね、737回でございました。はい。これ、それともう一つですね、あと、どれぐらいの時間見てくださったかっていうのがあるんですけど、大体ですね、どの曲も聴いてくださる時間は半分ぐらいです。45%から、多い曲でもね、6割ぐらいなんですね。なので、途中まで聞かれるのか、途中から聞かれるのか、と思いますが、なかなか最初から、0秒スタートで、最後までね、聞いていただくというのは非常にこれ難しいんだなっていうのを、つくづく感じております。はい、それでは、第4位ですね、カピリーナをお届けいたします。おいおいよ帰ればいいよ池降る桶あうもえかにあえかぱぱねめこなれをなへなへおかぴりなおかぴりなあかうわおいおいよ帰ればいよ池来る桶あうもえかにあえかばばねめこなれをなへなへおかぴりなあかうわおかぴりなあかうわロヘイヤイケアをへめれ
はい、第4位でございますね。カピリナお届けいたしました。どうもありがとうございます。はい、ちょっと少しコメントをじゃあさせてくださいね。はい、ありがとうございます。さて、今日は紅白歌合戦ですかね。昨日びっくりしました。レコード大賞やっててびっくりした。今、そうなんですね。30日にやるのね。日本レコード大賞ね。で、それで最後まで見てなくて、どなたが大賞を取りになったのかちょっとわかんないですけど、なんかすごく変わったな。時代もね、変わってまいりましたね。まあ、それはそうでしょう。はい、昭和からね、平成になり、そして令和になり、令和も来年は4年ですか、になりますんでね、まあ、いろんなことがね、どんどん、まあ、便利になり、不便になることはあるのかなとわかんないけど、でもね、いろいろ、まあ、生きやすい、社会だといいなと思います。何の話かいな。はい、どうもありがとうございます。それでは、ランキングね、お届けいたしましょう。あら、だいぶ時間が経ってきましたね、これね。次はですね、750回再生でございます。メカナに青カウポをお届けいたします。めっちゃ急ぎました。ありがとうございます。そして、メカナニアオカポね、750回再生でございます。そして、ここ、あと2曲でございますが、第2位は、エピリマイです。エピリマイは、再生回数が1040回でございますね。これはね、もう随分、大ヒットじゃないですかね、エピリマイってね。すごいですもんね。YouTube なんかでもね、もう本当にたくさんいろんな方が歌ってらっしゃいますけれどもね。それでは、お届けいたしましょう。エピリマイです。
나오에 구레기고 가포 오아르고가 히노와 Sweetheart my 에피리 my 이노에 아오바 이게 아히오 마카나 해마카나야 아케알로하 노나카와카우 오에아오바 Sweetheart my happy mind 아게야 와야 나오에 그레기고 가보 보아누고가 히노바 Sweetheart my happy mind 이노에 아오바 이게 아기워 마카나 해마카나야 나케아노가 노나카와카우 오에아오마 Sweetheart my happy mind Oh sweetheart my happy mind Oh sweetheart my happy mindはい、お届けいたしました。エピリマイでございます。50分過ぎちゃいましたけれども。はい、そして第1位でございます。第1位はですね、1489回再生でございまして、カウラナカワイハエです。これですね、ここ1ヶ月ぐらいで500回ぐらい再生されていて、ちょっと調べたんですけど、どうも、なんかアメリカらしいです。それ以上は分かりません。なんか極端にですね、多いですよね。まあ、一人の方が再生されるっていうことだと、ちょっと不可能な数字なのかなという気はしますけれど、それともなんかバグったかなんかだと思うんですからね、1500回近くね、再生されている中の、約3分の1はここ1ヶ月ぐらいです。はい、それでは、ランキング第1位、まあそれでもね、第1でございますが、カウラナカワイハエ、お届けしたいと思います。カウラナおかわいハエ池上あわなわなえおれのまいかひ
はい、どうも皆様お付き合いいただきましてありがとうございました。ランキング形式でね、お届けいたしました、第10位から、第1位までね、の曲を、YouTube の再生回数をもとに、ランキングして、独自でお届けいたしましたけれども、はい、またね来年からか、半期に一度ぐらいなんかこんな感じでやってもいいのかな。でも新しい動画を上げないとねなかなかできませんね、これはね。はい、YouTube も頑張ってまいります。本当にねお付き合いいただきましてありがとうございます。ぜひチャンネル登録まだの方は登録していただいて、ぜひお知り合いの方にはこんなチャンネルがあるよということで、お勧めしていただきたいと思います。はい、それでは2021年最後の YouTube ライブ配信でございました。最後ね、ハワイアロハを歌って、また来年をね、皆様のいい年にしたいと思いますので、ぜひ一緒に、歌ってください。それでは最後にハワイアロハお届けいたします。ハワイへ行くおねハンバウェクホメクラピビネオリのアウイナポノラニブいただきますミキさん。ハワイありがとうございました。沙織さん。ハオリナオピオハワイネオリエマイナアヘアヘマカニパマイニマウケアロどうもありがとうございました。マウケアロハのハワイ。それでは2022年の良いお年をお迎えください。マハロカコロハ。篠沢さん、ありがとうございます。なんて素敵な大晦日でしょう。もうそう言っていただけると本当に嬉しいですね。ありがとうございます。はい、一旦ここでね、歌の方は終わります。ちょっとすいません、コメントをね、もう一回見させてください。ありがとうございます。そうですね、ミキさんね、お父様ね、思い出して、いつもね、見守ってくださってると思いますよ。と。それから、ハワイアンビール、ありがとうございます。飲みます。いただきますよ、今日ね。ありがとうございます。はい、それから、沙織さんね、来年も楽しみにしております。ありがとうございましたということです。ぜひぜひ、来年はね、一緒にまたやりましょう。ありがとうございます。コンコンさん、大晦日にウクレレ一本のハワイアン、めちゃくちゃ癒されました。来年もライブを楽しみにしてます。ということです。どうぞ、良いお年をお迎えくださいませ。白沢さん、なんて素敵な大晦日でしょう。ありがとうございます。それではまたお会いしたいと思います。2022年お会いしましょう。アフイホー。ハロー。